ね、うん、なんかさんね、みんなこういいこと言ってるじゃないですか、うん、なんかさ、うん、なんかちょっとやっぱもうちょっと僕はあの悪の面でモヤモヤしたいなと、なんね、悪い感情でモヤモヤしたいなと思っているからね、ネガティブ担当としては、ね、ネガティブ担当としてはそうなんですけどね、うんうん、というわけで始まりました。あ、もう始まってんのこれ多分ここすごい、もともと人は住んでたんですか。うん、そうですね、あの2階建てって珍しかったんですよね、うん、そういうテラスハウスっていう、テラスハウス、あのテラスハウス、あれテラスハウスえテラスハウス、え違う、え分かんない、テラスハウスってあのフジテレビでやってるあの問題になって、そうそうそう違う、あこんにちは、こんにちは、あ始まった始まっちゃったんです、うん、そう2回目だから杉板のお部屋とか、うん、すごい昔のコンクリートの枠で杉板で枠を作って、本当だ、あこれわざわざあったんだね、残ってるんですよ。これってほぼほぼ昔のままなんですか、意外と。そんなことはない。ほぼほぼそうですよ。うん、まあ昔はここに階段がすごい45度ぐらいの階段があって、みんな俺もそうだったけど、友達の家とか結構這うようにして階段登ってたイメージです。で多分2部屋あってここに、うん、って感じだったかな。いや。話を蒸し返すよね、もっと なんかネガティブな思いもあるでしょっていうね、何が聞きたいですか、何が聞きたいですか、聞きたいというかちょっとこれもあの聞くとかじゃなくて言いたい言いたいってことなんですけど、主張がある団地妻とか言いたい、いやそう団地妻は非常に言いたいんですけど、なんかまあね、いや皆さんね、そのいい話をしてくださいましたよ、それは今のところ順調です、今のところ順調でございますけど、はい、なんかね、いやだからなんかそう、第2回の時にね、若尾さんちょっとおっしゃってましたけどね、なんかその、うん、高齢者の方々をどういう風にするのかとか、うん、なんか屋根持ち付きだそうそうそうとか、なんか多世代でうまくやったらいいみたいなことを、はい、いや確かに僕もそうは思ってはいるんですけど、これ全く僕の試験ですけど、なんか僕正直言うとですね、ちょっとこうなんか自分よりこう上の世代の人たちにちょっとですね、なんかこうちょっとした憤りがあって、なんかこうあの僕あんまりなんか自分の人生の中でこう上の世代になんか良くしてもらった記憶があんまりないんですよね、うん、いじめられた記憶した、いじめられた、非常になんか就職活動とかなんか絶対御社にどうのみたいな感じでボコボコにされたり、なんか偶然受かんなかったり、なんかこう妙な境遇でなんかひどい働かされ方をし、はいはい、した上で、はいはい、でなんか今なんか、うん、とりあえずちょっといい感じになってきて地域統一とかって言ってやってますけど、うんうんうん、もちろん感謝してる人もいるけど、でもなんかちょっとこう上の世代の人たちに対してすごくなんか敵対心とか、なんだこの野郎っていう気持ちがあるんですよ。なるほどなるほど。で難しい球を投げてきましたねって言うと、はい、うん、でもなんかこう、まあこう言っちゃうんですけど、ただその世代でくくっちゃいけないんですけど、大体皆さんちょっと年近い世代だと思ってるんです多分、うんうんうん、でなんかそこに来て、でも若尾さんとかなんか年上の世代を孤立させちゃいけないみたいなことを言ってて、いやすごいな偉いなと思うんだけど、なんかどうしたらいいのかなとかって思っていて、こういうこと言ってるとまた怒られるんですけど誰かにね、うん、かどうしたらっていうか、うん、どう捉えたらいい、 そんなに優しくしなくてもいいんじゃないっていうか、なんか損をし続けているのかな僕は、僕たちはとかって思っちゃったりするのは、損なんかないですか、不遇だったそうでもなかった個人的にやりたい、そうですよ、違う違う、ああうーん、それすごくね、まあそれ多分うん個人的に俺はすごい関わると楽しいんだよね、はあ、じいちゃんばあちゃん、まあそれ多分個人的にあの、うん、じいちゃんばあちゃんのかかり方がうまいだと思う、今もこの活動とは別に畑、うん、みんなの畑っていうのやって、それじいちゃんばあちゃんと一緒に畑やってるんですけども、うんうん、なんだろう、あの人たちと関わるとさ、なんか自分本来も優しくなれるし、おで心配優しくなる、心配に
する機会があんまないから、うん、心配しなきゃと思える自分にちょっと、うん、いい自分いるじゃんみたいなさ、あ、なんか人間取り戻せてるみたいなところがあるよ。まあね、いやそうですよね。お子さんはお子さんとかはいらっしゃるんですか？あの独身そういう意味とかでもお子さん手が先とか連絡先とかいやそうだからイケメンなのそうね、俺は俺もまあいいんですけど、まあ、いいんですけどだからそうですね、子供に助けてもらうってことはないけど、ないんだけど、なんでもなんかじいちゃんばあちゃん子だったからかな、あ、なるほど、じいちゃんばあちゃん子だったんですね。なんかそのね、本当に団地で孤独死とかもあるし、なんかわけわかんない人もいっぱいいますよ、本当に変なイチャモンつけてくる人もいるし、やっぱいますか？いますよ、コーヒーが酸っぱいとかそういうコーヒーだとドトール行けよってなるんですけど、あとはね、つかつかつかってキッチンカーここやってるんですけど、キッチンカーやってないのって、今日雨なんですけどって言って、ホームページでお知らせしてますよ、ホームページ見れないのよって、ああそうですか、なんてことしてくれるのみたいなこと言うんですけど、お前じゃあホームページ見れるようにしとけってこっちは思うね、じいちゃんばあちゃんだからホームページ見れないからとかそんなんじゃなくて、なんで文句言うのかなっていう、それじいちゃんばあちゃんに憤りを覚えることもあるけど、結構なんだよね、そのなんかずっと怒りを持ち続けるわけでもない、なんだろうな、これ何ですかね、いやまあだから話がちょっとずれるのかどうか知らないけど、でもずれちゃうかもしれないけど、なんかその核家族みたいな単位のものの捉え方があるじゃないですか、でなんかこうそれっていろいろこうまあ面倒くさくってなのかな、いろんなそのコミュニケーションが面倒くさくってそこに行き着いたところが多分あると思うんですよね、まあそうですね、さっき言ってたよね、2回目で、そうそうそう、でなんかそれなのにまたこうなんていうかな、あえてその核家族が面倒くさくなって、また離れて、あのそこから違うものをまあ模索しているところで、ね、もちろんいいんだけど、でもなんかその面倒くささはやっぱり本当は面倒くさいんだろうなと思ってですね、何が言いたいのかよくわかんないですけど、なんかだからね、あのまあ核家族から勇気を持って一歩踏み出そうとしたり、そこに救いを生み出そうとするのもいいんだけど、でもそこにどんな未来が待っているか、目指してやってきた場所なのになんでそこに戻ろうとしてるのかとか、そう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 、そういうこと、あんだけ痛い思いした人に対してなんでやらなきゃいけないんだっていう、なんかあの怒ってはいますね分かります分かります、でもそういうコミュニティのしがらみでどうなっていうのはなんかないですか？絶対しがらみとかやっぱり妬みつらみとかあるありますから、それすごい気をつけてるんですよ、やっぱり、なんだろうな、まずこの話はあの人にどうしてもらえたらあの人が嫉妬するとか、妬むとかそういうのはあるから、そういうところは本当面倒くさいなと思う反面、でもそれってそれうまくやれれば、逆にあの物語がうまくできるんだから、楽しいことができるんだったら、そんな妬みつらみの話なんて、あの脇に置いとけばいいじゃんっていう話、脇に置いとけばうまくやっちゃえばいいじゃんっていう思うんです、だから妬みつらみだけをちょっとクローズアップしちゃうと良くないんだけど、そのしがらみとか、でもそれ以上にやっぱりこの地域の付き合いの方がいいなと思うのは、遠くの親戚より近くの他人みたいな言うじゃないですか、なんで近くの他人がいるかって、すぐに切れるしすぐに切れるしすぐに付き合うし、その緩いつながりがやっぱりあるか ら親戚とか切れないでしょ、そうですね、でも、まあ、ご近所さんだけど他人なんだから何かあったら自分そこから離れればいいし、そのくらいだからうまく付き合えるんだと思うし、楽しいんだと思う、でも何かあった時に助けてくれたりとか、お互いに、ね、楽しめるんだったら、まあ付き合っていた方がお得かな、
ぱその実際その、まあ、結構自分で言うのもなんですけど地域のなんか密な関わりみたいなのに割と顔を出してるような自分では気がしている、うん、そうですね、でもなんかやっぱりそこにはですねこういろんなしがらみがあったりするじゃないですか、なんかこうそれはなんかとっても大変なことで、まあ、それこそ皆さん企業で普通に働いてやっぱり大変なことはあると思うんですけど人間関係とかで多分それと似たようなやっぱりものがあのたくさんあってあんまりなんかこうなんていうかなあのとってもなんかそこで地域でいろいろ関係を持って活動してる人たちあの SNS とかでさすごいキラキラしたことを書いてるけど実際のところはなんか大変に疲弊してこうなっているという現状がある気がしているんですよね。なんかこうなるほど、なんか嫌になった時に逃げられるかどうかっていうのがあるかもしれない。僕とかサイモンさんとかは別にこう地域の活動でお金もらってるわけじゃないから嫌になったら辞めればけど、ね、まあ、でも会社嫌になったからってパッとすぐに辞められるわけじゃないから、うんうん、それは、うん、そっちのしがらみはちゃんと気にするけど、うん、あでもなんかの、うん、どうだろう、2つあって、まず人付き合いに関して言うと、うん、嫌いな人とはしなくていいっていうのが大前提になります、うん、僕はでもう1つ上の世代の人との関わり方に関して言うと僕らの多様を受け取る、器が広がってるはずなので許せるっていう考えなのかなと思ってるんですよ、うんうん、いやもうなんか変えるの無理じゃないですか、うん、もうすでにだいぶこうね価値観とかもいろんなシステムの中にガチガチになってしまってる状態だから僕らが許すことで円滑に行くっていうのがあるのでしょうがないから許すとかそっちかもしれないなと思ってます。それは泣けるな。でそれをすると意外と力になってくれたりとか、はい、あのちゃんと役割があのやっぱねあのなんだろうな快く引いてくださったりとかする。あちゃんと受け取ってあげるから受け取ってあげるって言っちゃいけないから受け取るからっていう。でも今回のコロナもそうだけど、うん、やっぱ高齢者の方がよく死んじゃうみたいな言い方まあ、はい、リスクが高いんですけど、はい、だからって言って別にまあそのうちほっといてもね、うん、まあ先に亡くなる方々なんだから別にいいんじゃないのとは、うん、まあ言わないしなかなか言えない、うん、そのぐらいの感じなんじゃないかなと思う、うんかね、だからまあ そういうコロナとかの話で言うとなんかあんまりにもその社会がなんかその少なくとも僕らではない誰かのためにデザインされすぎている気がしていて、あそれはあるかもね、なんかそこに対してなんかちょっと憤りがあるんですけど、すいません、まあ、本当に国際協力やってるとキラキラした人たちが集まるのでどうしてもそのね、うんドロドロに ならないんですけど、すごいですねそれも思うのはその目の前で起きたその問題とかを見過ごすことができないのは人間として の、うんうん、あの本来持ってる機能だと思う、うんうんうん、そういうふうに習ったんですよ。だから確かにそうだな、だからじいちゃんばあちゃんとか面倒くさい人もいるけど、うん逆にじいちゃんばあちゃん困ってたりとか楽しい人がいたらその人たちに対して何かしてあげようっていう施すっていう言い方は良くないかもしれないけど何かをしてするっていうのはそれは別に綺麗事じゃなくてキラキラじゃなくて本来自分人間が持っているいい機能なんじゃないかなって思うからお前はすさんでる。そうかこすね。ギリギリまで言いたかったけど。施すか。この絵のじいちゃんが。あ、ちょっとこれちょっと向こうにそのあのカメラに向けてしまう。これ。なんかじいちゃんでモヤモヤして最終的にシガさんが激切れしてるっていうことですね。ねまあ、沈みかけてる人の前でボートに乗ってたら手を差し出しましょうっていうことですよね。もない的にはすごい団地のじいちゃんばあちゃんが沈みかけてるみたいなやることじゃないけどね、うん、まあまあまあはいそうだから、まあ、じいちゃんばあちゃんに限らずですよ、うん、みんな子供のことはよく言うけどね、うん、そうね
だからでもだからそのシュガーケイなりサイモンさんなり、うんうん、まあ、お母さんもそうだけど、うん、こうだから団地のセコミ作りたいと思って、まあ、そんだけ言うなら作るでしょうけど、うん、いやそこでやっぱり引き受けるんですね。引き受けるでしょうがないから引き受けますよまあでも言いたいことも分かるよ、人数的に多いんだもん。そうで声が大きくなりがちだから、そう、はい、あの人たちの言うことを全部、ね、聞かなきゃいけないんかーいみたいな話さ、でも一つはね、僕はね思ってるのはやっぱインターネットが一番問題だと思ってるんですよ、うん、さっきの話でホームページに掲載してましたって言って私見てないわよ、そこが問題だと思っているんですよね。使えないっていう方が問題だと思っていて、使えない、そう、インターネットが使えることであらゆるものがスムーズになってた時代に取り残されてしまった世代でもあるんですよね、うんうん、なのでそこに対してどれだけ、優しい設計になれるか、うん、うん、ですかよそれがあったらもう自分でお調べになってくださいもできるし、今日の休日にクレームを出すこともなくなるし、ねうん、それこそ10年後変わると思いますよ、逆にもう使える年代が上になってくるから、ネットが使える、そこまで持ってくる、その入り口はどこまでも優しくしてあげるべきだというのかな。だって文句言われるの嫌じゃないですか。いや、文句いい、もう言われたら言い返すというですね、闘争型で、そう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 、うん、窃盗際作戦、うん、優しくない、孫型シリみたいなのが、うん、使いの時代だと、あ、いいっすね、いいっすね、シリ今日はあのお店やってるって聞いたら、今日は雨なんでやってないよって答えてくれたらいい。そうですね。なんか団地の話と全然リアルの関係がありそうな気もするな、うん、いや団地とも本当に高齢者の人たちをどう取り残さないかっていうのはいつも課題ですね、うん、なんかあれですよ、多分ネイティブアメリカンの人にアメリカ的に国を作るのかどうかの話と同じようなことだと思うんですよ。先住民の方を駆逐してユナイテッドステイツを立ち上げるのかすごいすごい、ね、オーストラリアみたいなとこを作るのかみたいな。あ、なるほど、ね、オーストラリアはあれもともと島流し、ね、うん、あの国なので、イングランドから、そうそうそう、だけどもすごく人種のルツも持ったところですよね、うん、自然と共存して、なるほど、なんか、まあ、取り残さない、うん、残さないでいきたい。すごい、みんな偉いね。楽しいよ、楽しいね。楽しいよ。じいちゃんばあちゃんとか、うん、そう、やっぱりさっき言った餅つき教えてくれるし、知らない価値観を逆に教えてくれるし、うんうん、逆に良くしてくれるしね。うん、楽しい。僕はね、あんま楽しくないけど。でもね、あの僕子供がいて、はい、ね、子供とじいちゃんはね、相性がいい。うん、流れてる時間軸が同じなんで。お、僕から子供の話ゆっくり聞けないじゃないですか、うん、スペニングとか、うん、だけどおじいちゃんおばあちゃんは時間軸がほぼ近いんで、話があったりとか子供は一生懸命伝えようとして、何何耳が遠く聞こえないんだけどだけどもう聞くっていう姿勢が友達さんとかで、そういうところマルコちゃんと小僧さんの、なるほど、あ、まさにそれかもしれないですね。なるほど、そういう意味で言うと確かに多世代が交わる団地みたいなことがあるとちょっと楽しくなりそうな気もしますわね、うんうん、おじいちゃんおばあちゃん、おじいちゃん子おばあちゃん子だったっていう話してたじゃないですか、うん、そこって多分少なくなってますよね、うんうん、そうそう、高齢者どうするかっていうよりかは、うん、子供とか本当にごちゃ混ぜにするとおのずとみんな勝手になんか助け合ってるよね、待機児童とかもこんだけいるよ、ね、そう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 、なに、なに、もやぴって待機児童について話し合うの、そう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 、結構真面目なんですよ、すごい、なんか社会派、社会派、社会派なんじゃろうね、面白い、なんか真面目路線でいいのかな、よくないですよ、くだらない話路線としても書いてあるんだよ、くだらない話路線でしょ、これはちょっとなまあ、でもその高齢者に限らずさ、やっぱりその見えてる世界が違う的な人たちとうまくやっていかなきゃみたいなのはね、あるよね。それは同じスペースに住んでる場所なんですよね。うん、めんどくさいよね。めん
んどくさい。めんどくさいですね。うん、民主主義とか超めんどくさい、ね。うんうん、めんどくさいを引き受ける団体がいるといいんですよ、うん、僕らみたいな。そうね、僕ら吸収するからあとはみんな仲良くやってくれ。あめんどくさい、嘆きの壁だ。嘆きの壁。そうね、なんかめんどくさいことを引き受ける団体が超優遇されればいいかもしれないですね。超優遇。お金本当お金欲しい。めんどくさい単位のカードがあってそれを提示するとあーもうどうぞどうぞみたいな、いつもありがとうねみたいな感じでコーヒーいいっすね。あお題がいいのみたいな感じで、だってめんどくさいでしょって言って。あいいですね、うん、あそれいい。でこういうのって多分保育所の先生とか実際にはそうなってるわけですよね。めんどくさいものを引き受けたりして、うん、寺とかね、うん、あ寺だ。この人たちにどんだけ優遇するかですよ。ここ寺にしたよ。寺お布施もらおう。あ、お布施いいです。運営費はお布施ではあるんですか。まあ、最初の設立時にディベロッパーから出資金をいただいているので、うん、あとは、まあ、ここの本当に経営で成り立たせてるんですけど、うん、赤なのでまだまだ、それでまだまだ赤なんですよ。そうなんだ。なのでお布施待ってます。なるほど。寄付を今日カメラ目線させて寄付を受け付けてたりするんですか。寄付も受け付けています。はい、はい、待ってます。企業案件とかね。さあ、それでもそれが一番、はい、健全ですよ。そうですね、多分競争とかそういうの好きそうな会社です。僕もね、競争やろうにしても場がないとかっていう企業さんって結構多いじゃないですか。オープンイノベーションやりてんだけども、うん、全然地理感ないですとか。イノベーションセンター的な何かこう新しい製品を作るときにプロトタイプ出して、この辺の地域の人に使ってもらって、それこそ高齢者の人から見たらどういうふうにしたらもっと使いやすいかとかを意見を集めるような、そういう場所でイノベーションセンターとかっていうんですけど、なんかね、そういうのもだんだん増えてきて。そうなんですね。大学系が多いですかね。大学系が多いんですかね。まあ、産官学みたいなのでこう一緒にやってるところは結構横浜の方とかね、40カ所ぐらいあるとかって。なるほど、ね。もうちょっと力つけてこの団地コミュニティの、ね、エリアマネジメントって堅苦しい言葉で言うと、そういう、ね、団体として他の地域をコンサルタントできるようになったら、それはそれで多分いいなと思いますよね。いいですね。団地コンサル。簡単な話で言ったら、多分この団地できた年代はほぼ一緒なんで、消耗品関係とか一気にこう同じタイミングでみんな壊れていくじゃないですか、10年単位とか、そこにこう、まあ、例えば鍵なくしたとか、同じ鍵のタイプが何百個あるから、どういう鍵を置いといたら売れるかとか、全部わかるから、なんかそういう情報を、まあ、企業に提供していくとか、なんかそういうのもできそうですよね。塊だからね、団地っていう。タイミングが、需要のニーズのタイミングがわかるっていうのはすごく。でも僕それで言うと、保険とかって、なんか超めんどくさいけどやらざるを得ないじゃないですか。まだ共済とかもそうですね。共済とかも、うん、そのネットワークのね、ネットワークのインターネットの Wi-Fi とかね、そういうのとか、なんかこれめんどくさいね、お金払うんだけどもみたいなやつを団地とかで一括しちゃってもらえるとね、マンションとかみたいですかね。なるほどね。ボリュームで交渉していただいて。そうだよね。そうだよね。こう何世帯っていう。分譲が1000、で、UR の賃貸が1500で、合わせて2500ですね。その規模感で契約していただいて、そういう話、やっぱ大事だと思うんですよね。なんか、やっぱりみんな個で考えちゃってるから、そうですね、マスで考えた方が絶対お得だし。まあね、逆にマスの方が、そういうところは、なんだろう、さっき言ってた、ちゃんとお金払うところは払った方がいいと思うんですよね。
ということで、はい、まった。まだあるでしょう。あとね、うん、なんか5分ぐらいあるんですけど、じゃあ最後の質問そう、そうね、これね、もやもや相談室恒例のね、質問コーナーとか、ね、はい、質問コーナーじゃないんですよ。で、我々がずっと今まで質問をし続けてきたんですけれども、うん、これ若尾さんのね、もやもやを、はあはあ、ちょっとね、ちゃんと炙り出して、それを僕らが答えてあげようじゃない。あ、ここまで話を聞いてもらったからそうそうそう、最後のやりとして、そうそうそう、聞いてやるよ。なるほど。逆もやですね。逆もやなんです。で、俺の似顔絵が書いてもいいんだけど、書いて見せてください、できれば。わかりました。そこにね、はい、じゃあ、いや、じゃあ真面目なことはやめましょうよ。で、赤尾さん、俺は何色に見えますかって逆もや、ね、なんかやっぱりさっき話してたけど、なんか色が定まってなくて何者か分かんない。玉虫色って言ってましたよね。そうそうそう、はい、要するにみんなにこうやってできちゃうから、うんうん、何色なんだと、自分は何色ですか。これは何色か、何色に見えますか。それはね、いや、なんていうか、いや確かにそうですよね、玉虫色には見えますよね。てか、なんていうかな、無色透明に見えますわ。あー、面白い。僕も透明って思っちゃった。へぇー、すっ平らだよな、空気、うん、空気。なんでも本当にね、なんかこう、うまい感じにこう、いい感じにふわーっとね、風に乗ってさえ、そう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 、そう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 、で、そうですね、あの、どこに対しても的確な答えは出せるし、なんか気も利いているし、そこにさ、ダーク入れようよ。ダークなことを入れよう。深田君が物足りない、そういう意味で。あ、そうか。毒がないよ。あ、毒がない。いや、だから、ね、多分本当は毒があるはずなんですけど、お酒飲めばって言ってましたね。そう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 、お酒飲めば。いや、そういうものをね、そもそも出す場でありたいんですよ、もやもやと出して、ね、なるほど。そして皆さんに SNS でそれを晒すという、ね、いや、やるのね、そういうことをやろうと思って。やっぱりそれはさ、俺のホームタウンに来て毒を言えって言われるよ。そうそう、だからよくここ受けてくれたなと思ったんですけど。あのね、それで言うと僕ね、あの、色に付け加えてちょっとこうガラスなんですよね。窓ガラスみたいなのどっち系なんですかね、色とね、だけれども、ガラスって基本的にこう弾くじゃないですか、何かをこう通そう、通り抜けることないじゃないですか、だから穴が開いてるガラスなんですよ。へ、すごい。だからほら、僕が 何かしたらだって30後半の男が団地10年ぐらい作りたいとかって言ってるんですよ。別にものづくりするやってるわけない、なのにそれは作れないとか、いや難しいとかっていう話を一切しないじゃないですか。うん、いいと思うみたいな感じで全部ちゃんと通り抜けてるんですよ。へ、色つけずに聞いていただいてって思ったので、なんか無色透明のガラスかなっていう、ガラス板かなっていう。あ、そこは買いかぶってますね。逆に言うと最初だって、最初ダウンジ作りたいって何言ってんのって最初思いました。そこ毒でしょ。そうね、それなりにこれどういう不満を感じてるんですか。そこ、いや、不満を感じてるんですか。いや、面白いってやっぱ最初面白いって思う。その無色透明と言われることとか、自分は何色だと思うところに何があるのかな。ああ、そういうことか。いや、自分自身結構そこはモヤモヤで、やっぱり個性がないのかなとか、うん、思っているモヤモヤがあって、その個性がやっぱり仕事にも生きると思っていて、自分の個性って何なんだろうなって。個性ですね。個性で色んな色なんですけど、面白いね、そんなこと考えるんだよね。ほんに玉虫色ってすごい出そうだなと思って、うんうんうん、なんかね、まあ、レッドっぽい全体で言ったらね、レッドっぽい感じもするんだけど、はいはいはい、なんか農業とかっていうので言うと、まあ、緑だなと思って、ああ、うん、ちょっと装飾系を感じるんだけど、うん、でもなんか実は羊の皮をかぶった狼みたいなっていう疑いもあり、うん、だから緑にちょっと赤入れると
なんか玉串しようみたいな。ああ、確かに。だからなんだ。ちょっと怪しい。怪しさわかる。そう、緑と赤混ぜると黒っぽくなる。ああ、いいですね。それはいいですね。ダークに。なんか怪しいですよね。セクシーですね。あ、セクシーな感じ。ああ、それはあるかもしれない、ね。緑色なんだけどセクシーなんです。緑色。ピンクも入ってるってこと。いや、ピンクタイも入ってる。ピンクじゃなくてちょっとオレンジ系が。あれわかんない。なんか。だからね、そう、だから結局のところ何が言いたいかって、そう、分かんないから相談を受けることもないと思っていて、もうちょっと頼ってほしいんだけど、自分はレッドです、レッドだから獣をやっつけに行きますって言えればいいんだけど、緑だから、グリーンだから、自然保護しに行きますみたいな、なんかそういう色がないなと思っていて、あ、そうなんだ、ね、あ、若尾にちょっと相談してみようって何なんだろうなって呼ばでも呼ばれる声、そもそもここをやるときにも声かけられたっていう話だったじゃないですか。それって一つの才能かなと思うんですけどね。なんでかっていうと、とりあえず呼ぶって重要だと思うのでとりあえず呼ばれるポジションって重要だと思うっていうのが、なんだかしらよくわかんないんだけど、あの人がいてもらうと安心なのか、もしくはどっかのタイミングでいい仕事をしてくれそうだと思える人じゃないと、とりあえず呼ばないと思うんですよ。今日僕とりあえず呼ばないと思うんですよ。あ、そう言ってもらえるとすごいです。だから個性は何かわからないっておっしゃっているのは、多分その時その時において発揮する力が異なるからっていうところなのかなというふうには思います。確かにそういったこういうところのセンターではそういう存在でありたいとは思いますね、はい、いろんな人が来ていろんな人に答えてみたい、うん、はあ、なんか贅沢な悩みだな。笑うなよ。あえてそこで思い込む。俺は不器用な、不器用なお前が好きだからさ。その何か俺はどこを持ってないと生きていけないみたいな、いそういうふうに思ってないで喋ってると泣くじゃん。そうなんだよ。そんな感じですか。そうですね。なんか団地の話だったんですけど大丈夫ですか。なんかお二人なんか今後ちゃんと団地のことをやってくるんですよね。あ、そうですね。そう、そう告知、欅出版さんですね、ボールっていうチーフ雑誌があるんです。そうか、そっちか。ボールのボルさんがですね、7月ぐらいに発刊予定だと聞いておりまして、そこにちょっとタマリンタウンの団地のことについてクリエイターさんたちで、話をしようと、もやもや団地準備委員会という企画を言っておりますので。面白い。それ喋っちゃうと大丈夫なんですけど、ここで中身は言えないんですけど、ぜひご購入いただけると。そうですね、買う買う買う。いやー、まあいつ出るんですか、ごめんなさい。6月か7月か6月か7月、はい。ちょっとこれカットされるかします。そっかそっか、編集がない。サイモンさんは。僕、いや、本当に言ってんのかな、やった方がいいですよ、団地もね。団地ね、いや、本当に団地、なんかいろいろ構想を練っているので。ああ、ぜひ使ってください。ここ家あるんですか、見るかもしれない。あ、そうだ。とりあえず僕今団地の前に団地の構成要素の、内容を作ってたんですけども、やっぱリモートワーカーの人たちをどうするかっていうところは結構重要だなと思っているので、うん、オープンエアの働く場所っていうためのカフェみたいなものを作りたいなっていうのを思い始めてます、うん、その前段階で。でそれを野川沿いの、物件をマジで探しているので、物件あったら教えてください。野川沿いの物件ね、かっこいいわ、はい、でもここら辺じゃない、この辺中央線だから思えるし、これ西武線だから。野川か公園どっちか、オープンエアでカフェがあってリモートワーカーの人が働いているところで、かつ目の前で遊べるかも。それあったらマジでやる、やる。これなんかちょっと我々、ね、本当探してぶつけてやろう。おととい、おととい、おととい、飽きないです。こんな感じですかね。はい、はい、
じゃあ、24回だっけぐらいかな。はい、もやもや相談室、第8弾ひばりテラス118編、以上で終わります。ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。はい、はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。良かったんですか。ボールにつなげるっていうこと全然忘れてました。